チャンネルです。この動画の使い方を説明します。お店で動画を再生して店員さんにこのホイールくださいというだけです。ネットショッピングの場合でも動画の商品名を検索すれば OK。 チャンネル登録しておくと便利です。またスーパーサンクスにて優先的に要望のホイール動画を作成します。あなたの愛車にぴったりのホイール探しをお手伝いさせていただきますので、ぜひスーパーサンクスにて要望をお伝えください。ただしホイール画像がないなどで動画が作成できない場合がございますのでご了承ください。要望があれば別車種のホイール選びの動画作ります。コメント